どうもこんにちは、育成です。今日もいかないやっていきたいと思います。今日もですね、あまり今日はこれからまたってか出かけるってわけじゃないですよね。予定があって出れないので、とりあえずここはもうほぼノーカットできるようにひたすらの今日も喋りっぱなしでいきたいと思います。おし、これは山部でしょ。おっそ、おら山部、このままいきたいと思います。仕上がし、おっそ、おら悟空、みんなワクワクすっぞ。秋元大会地区大会1回戦1日目、もしよろしければチャンネル登録高評価していってくれよな。よろしくお願いいたします。そんな感じで白金高校対関の商業宮崎の高校でございます。頑張っていきましょう。総合戦力 C でございます。いやーせいやー暴れるらー。やっぱね、今年ももう野球が始まってるので、クイック F、 クイック F ならもうカンカン、もう変化球王なんで、山部って今ノリノリ、山部と読みノリ山根と、あのね、早期 F だったら実際消せるけど、早期 E はそんな消さないからね、ノリノリでもね。それはもうドンマイとしか言いようがない。頑張ろう。ゴースト、しかももう3回裏と、あんまり今回は点が取れない気がする。山部行け。ひたすらに変化球王になっちゃえ。もう一瞬の変化球王になろうぜ。もうほぼほぼ緩急しかやらないから、多分必然的に球速の経験でも溜まっててくれるんじゃないかなというふうに思ってる。バズーカはダメか。さすがにまだ姿バズーカは発動しないか。バント警戒でかける。やっぱ行け。オッケー。危ないピッチャーライナー。ナイス。オッケーオッケー。まあ仕方がないね。まだ姿まだ1年生だしね。その姿を見て菅田将暉に将来的になろうぜ。まだ田代さんもダメだよな。田代さんもそんなにまだ守備うまくないしな。やっぱね、 もっとなんかなんだろう、なんだろうな、もっとピリッ、やばいやばい、切れて、なんかね、もう全体的にもうちょい守備上げていきたいよね、せっかくならね。オッケー、落合さん、問題ない、オッケー、怖かったー、さっきのやりかしたね。オッケー、いって、取ってる、取ってる、とにかくシフトでノリノリ山根切ろうぜ、オッケー、マスカワなら問題ない、ファースト、うますぎる、オッケー、オッケー、さすがだね、早球いいだから、とりあえずファーストにしてるけど、とりあえずほぼほぼ打てる男だからね。で、西山です、流し打ちかまそう、大体インコース攻められるんだよな、そうすると。1個攻められてるけど、華麗な流し打ちで全然華麗じゃなかった。どっちかというとシチューだね。頑張ろう。よし、 OK。 ヒット1本ぐらいなら全然いくらでも出せろって感じ。打率0割だよね。そのまま0割でこの試合終わらせよう。宮原どんまい、お前はまだ0割だ、0割の男なんだ。マスカワはさすがに無理だね。今なんかもうちょっとボテボテだったらな。山本今日すごいじゃん、すごいじゃん、初スタメンじゃん。一盗塁ってことはダイソーで1試合だけ出てるのね、おそらく。オッケー、頑張ろうぜ。オッケー、まだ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 だぜ。うちのチームに勝てると思うな。こっち一応全国優勝してるチームだからな、頑張ろうぜ。俺らはもうか、漫画で出てくるところの最強ライバルチームみたいな感じだから、そのまま主人公には絶対に勝たせんよ。行きましょう。このまま1点差で いけるかなと思ったら、手取った、姿も上げてきてる。ナイス。誰ですか、手取ってくれたのは落合さん、さすが。このまま30本乗っけたいな。君のいいところまで行きたいよね。クイック F でしょ、しかも。クイック F なら走る。外された、外された、オッケー、ギリギリ。怖え、怖え。猛烈に怖かった。猛烈に怖かった。究極の思考、ここ使う場面じゃない。千駄菓子でいいや。千駄菓子行こう。行け、姿。姿、オッケー、ナイスカット。姿、カット打ち覚えさせたいな。オッケー、いいね。華麗すぎる。ナイス。で、姿はさすがに走れないと思うんだよな。姿はさすがに走れないと思う。で、荒金で行こうか。荒金、いや、荒金で行こうか。あ、でも待って、こうか。こうか、5なら走ろう。OK。やっぱ遅いの、またね。将来的にはだよ。将来的には、姿はオール A にしたい。今、オール D でしょ。これ多分切れる。流し打ちじゃないからね。OK。頑張れ。あー、ボール球、腐っちゃったか。まあ仕方がない、4点差、このままキープしていこう。頑張れ。おし、ワンアウト1塁、ゲッツーシフトができる場面だったらもういくらでも回してきていいよ。ツーアウトからヒット打たれるのが一番嫌なんだよね。ゲッツーシフトかバント警戒ができるとさ、あれができるじゃないですか、守備経験でたまるじゃないですか。西山かな、まだ守備がうまくないんだよな。もうちょっと守備上げたいね。確かにオール D じゃ厳しいかな。 OK かな、マスカワうまい、 OK。 さすがファースト、元ショートのファースト、さすがでございます。元ショートでファーストっていうとさ、現役だと今中地ぐらいかな。ダメだー、うますぎる。今のはうますぎる。今のは打った本人がうまい。
あれ今多分中地ぐらいだよね。あとショートで今ファーストやってるのって、岩見とかもまだショート現役、坂本選手とかもそのままショートでずっと現役、中地ぐらいか今だと。おお、ごめんなさい、やれちゃって申し訳ございませんでした。うちの山部がここ、あー、初ヒットおめでとうございます。やばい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 、ここから崩れちゃダメだよ山部、ここから崩れんなよ。ここでまず三振に切って、ここまず三振に切って、この後ゲッツーが一番いいね。一番今ゲッツー取りやすいのはファースト。ダメだ、ここ点取られちゃった。2失点か。まあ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 、7回2失点ならクオリティスカートは全然達成できるし問題ないんだけど、赤毒だけがつきついてほしくないだよね。とりあえずここノリノリだけど OK。 落合さん、落合さん、ナイス OKOK。 とりあえずこのままいきましょう。4対2、腰このまま終わってきた、終わってきた。とりあえず守備で、守備で変えていきましょう。ピッチャーを出して、いた門松変えて、笹山ここで、二兵とかはまあ実際どこでもいい。サード変えます。あ、これでいいか。とりあえず行きましょう。で、山部はもうひたすら切るしかない。この場合は切るしか道を開けないんだ。頑張れ山部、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 よーし、うまい。今のは打った本人がうまい。まあ西山は問題ない。とりあえず後ろに差し出さなきゃいい。で、ここから守備固めをバリッバリに固めていきます。守備バリッバリに固めます。アロンアルファで固めます。ここ、こうします。あ、いや、道下の方がいいな。ここ二兵サード、いや、小日向サード、まあ別に二兵出さなくてもいいんだよな。実際このままベンチの小安になっといてもらいましょう。止めまくる、止めまくってスタミナ上がった。カロマスで OK。 もう一個伝令使いたいってなったら姿かな。田代さんでもいいんだけど、おそらく姿は3年間ずっとベンチじゃない、安めだから、このまま頑張ってもらいましょう。オッケー、スマスカワ、マスカワ、西山、天才、天才、天才だね。363で合ってる？あとは間違ってたらコメントコメントください。100球未満で完封、完投、ありがとう、ナイス。そんな感じで今日も無事に勝てました。落合さんと門松がホームラン打ってますって感じでございますね。門松もここから誰が来年スタメン残るんでしょうか。おっし、門松プルヒッターだって。門松プルヒッター、ちょっと待って待って、門松さ、もともとさ、流し打ちアベレージヒッターだったじゃん。だから俺特に弾道とか上げてなかったんだけどさ、これでワンチャン引っ張るっていう選択肢も出てきたってことだよね。門松いいな。アベヒップルヒ、流し打ち、片面新聞、粘り打ち、ムードまで1個つきた。いや、なんかすごいことになってんな。流せば違う、ヒッティングの場合は流して、強振の場合は引っ張りましょうみたいな感じ。いや、猛烈にすげえ、門松。これもう特能マンじゃん。こんなに特能ついてなかったのにね。だってさ、これ見て、落合さんと特能の数変わらないからね。まあ、勝負者ついてるけどさ。いや、すごいわ。これ純粋にすごいと思う。こんな感じでですね、また次回の動画で皆様お会いいたしましょう。またね。